はい、どうも、ふめいだよです。今回ですけど、シーツム&評価じゃねえ、シーツム評価&低めいきかやっていきたいと思います。はい、ということで最初意味不明なこと言ってすいませんでした。で、まあ、こちらね、新しくセットツムという、まあ、新しい仕様のシーツムが来ましたけれども、いや、めちゃめちゃ楽しいっすね。はい、今後のこのセットツムめちゃめちゃ楽しみですよね、というところで、じゃあ引くべきかどうかというところと評価やっていきたいと思います。はい。で、こちらね、まあ、とりあえず限定ツムになりますので、まあ、できれば確保しておいた方がいいと思います。コレクターの方含め、しかも絶賛強いので確保しておいてもらえたらなと思います。はい。ただ、あの、ペアツムと同様 2% になりますので、そこだけちょっときついところがあります。で、しかも三が日セレボ後なので、まあ、かなりきついんですけど、まあ、ツムくじ当たった方なんかはちょっと、コイン余裕あればですね、まあ、ぜひ引いてもらいたい、そんなツムになってると思います。はい。っていう感じですね。ただ、まあ、難しいのは難しいですね。はい、ただまあその辺もですね、まあ、ちょっと使い方の動画もね上げようかなとは思ってるんですけど、まあ、ちょっとそこもですね、はい、参考にしてもらえたらなと思います。ちょっと今日は出せないんですけど、はい、っていう感じですね。で、一応まあちょっと詳しく、紹介すると、カラフルミッキー&フレンズの、ツムはですね、スキル発動するとまずはツムがつなげやすくなります。ただこの範囲的にはですね、めちゃくちゃつなぎやすくなるかっていうと、なんだろう、1個間空いてるとつながるみたいな感じなんで、まあ、どこでもつながるわけではないっていうところで、まあちょっとね、つながりやすくなるのはいいけど、まあ、思ったほどつながんねえなっていう気持ちも多分皆さん持ってるんじゃないかなと思います。まあ、多分そんな感じの、つなぎやすさになってます。で、スキル中は、ゲージが出現して、なくなるまでコンボスキルが使えるということで、まあ、コンボスキルっていうのが、まあ、レベルがあってね、最初にミッキー使って、その後はミニーのスキル使って、その後ドナルドのスキル使ってっていう感じなんですけど、効果範囲がね、どんどん増えていくんですけど、ドナルドのコンボ使ったらですね、その後ずっとコンボ3のこのドナルドのスキルをひたすら使う、そんなスキルとなってますので、やっぱりね、スキルマーはね、めちゃくちゃ強いっすね。そうなってくると。なんでもう、効果中ずっとこのコンボドナルドを、使える時間帯があると。まあ、多分半分以上、その時間帯があると思いますので、まあ、そこがね、かなりいいかなという、そんな感じの、スキルとなってます。まあ、で、しかもですね、まあ、万枚もね、まあ、割と簡単に出てですね、で、効率面はですね、まあ、ぶっ壊れツムラいるじゃないですか。ナミネとかガストン、シーバズ。まあちょっとそこまではね、いかなかったです。まあ自分、割とそこら辺まで行くのかなと思ったんですけど、まあ、いざですね、まあちょっとプレイ動画、撮影してね、比較してみたらですね、まあそこまで行ってなかったということで、まあちょっとその動画もですね、動画投稿してると思いますので、ぜひね、見てもらいたいなと思います。で、新ツムの評価の方行きますけども、まあ、とりあえず、はい、やりますか。まあ、評価、まあ、今言ってたんですけどね。まあ、このツムはね、まあ、とりあえず、まさかのプラス補正も入ってるということで、まあ、そこも強かったですね。補正なかったら結構辛いツムだったかもしれないですね。やべ、全然なぞれんかった。で、まあ、基本的にはできればタイムボム狙いで Q チェーンは狙っていきたいなっていう、そんな感じはします。いや、マジか。こんな感じですね、大体。おお、たまってた。もったいな。で、こんな感じで繰り越しはね、もう必須になりますので、基本的に、まあ、この辺できないとちょっとね、使うっていうところで言うと厳しいかもしれないですけど、危ねえ、ギリ間に合った。で、
このスキル終わった後がですね、まあ全部マイツムになるのはいいんですけど、終わった後がちょっときついですね。ゲージがほぼない状態になっちゃうんで、そこが辛いなーって思いました。使ってて、こんな感じですね基本的には。いやーマジか、今使えたと思ったんですけどね。あーはははは、もったいない。よし、フィーバーインに使えたのはでかい。あーもう一回使いたかったっすね。うい、全然喋れねえ忙しくて。繰り返し、はい、いいね。こんな感じですね。あーまた足りんかった。いけると思ってもいけないことがね結構多いっすね。うわーボムもったいな。あでももうワンフィーバーいけるやつっすね。うい7チェーン。フィーバーいけんかった。あでもこんな感じで満枚はいけますねっていう、そう、まあ新たな連続満枚積む対象になりましたね。うんっていうことで、まあ個人的にはまあもう満枚出せる積むが増えるっていうことはまあただただ嬉しいですしね。まあスコアもねやっぱね伸びやすいかなと思います。もうこれまあの何だろう、積むが全て枚積むになっちゃうんで、まあ、これ積むレベルマックスにしちゃえばね、まあ、そりゃあもうコイン、あの普通に使っててもスコアは伸びますよねっていう、まあ、そんな感じの積むになってますし、まあ、つなげやすくなってるのもねいい点ですよね。はい、まあ、そのこのつなげやすくなってるのとプラス補正がなかったらもうかなり絶望な、積むにはなってたと思うんですけど、はいっていう感じで、僕は、いい積むだと思いますので、はい、まあコインよりある方は引いてもらいたいなというそんな積むでございました。はい、ということでまあ皆さんちょっとどう思ってるか分かりませんけど、まあ皆さんどうでしょうか。ぜひそんなコメントもお待ちしております。それでは最後までご視聴ありがとうございました。チャンネル登録もよろしくお願いします。それではバイ。深い闇に包まれ、くじけそうで